駅から公園遠すぎる、たどり着く頃にはヘトヘトでバーベキューをする前から足がガクガク、天日を起こす気力なし。駅から公園遠すぎる、たどり着く頃にはヘトヘトでバーベキューをする前から足がガクガク、天日を起こす気力なし。